こんにちは皆さん。そしてチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフィルと申します。チベットダライラマ法王、そして地地に関する1週間のニュースをお送りします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王がインドネシアの学生1000人と交流。中国が元数省のチベット総員を強制的に閉鎖。服役中の著名なチベット人実業家が深刻な健康状態に。スイスの国会議員がアナゴルディ博物館で開催されたチベット展を視察。台湾チベット代表事務所の代表は台湾の陳水扁前総統と面会。インドのチベット人学校が高校1年生試験で 100% の成績を記録。ダライラマ法王は今週水曜日、1000人以上のインドネシアの学生との対話の中で宗教間の調和を促進するための決意を語りました。このイベントはインドネシアのガーデンシュリンコミュニティと共同で開催されたヌスンダラタルマブックフェスティバルにて行われました。2021年7月31日、元数省の地元当局はカルマルと呼ばれるチベット総員で僧侶と二層を強制的に排除し、総衣を脱ぐように命じて閉鎖しました。カルマル総員は韓ロチベット族自治州に隣接するいわゆる臨シャフイ自治州にあります。中国メディアのミントによりますと、ヨチン政府は大量の警察を派遣し、僧侶と二層の修道院からの立ち退きを実行しました。これらは7月21日、22日の習近平のチベット訪問から数日後に行われました。中国のメディアによりますと、この総員では新型コロナウイルスの救援金として30万円以上の寄付金を集めてたといいます。これが地元政府の目に留まり、総員はその財産を政府と平等に分配するよう求められました。総員がこれを拒否すると、地元当局が私服でやってきて総員を封鎖したということです。ラサにあるドラプチ刑務所で終身刑に服しているチベットで最も裕福な実業家の一人で、2003年から中国共産党のメンバーであるドルチェタシ氏の健康状態が深刻であると報じられました。ラサの有名な薬ホテルのオーナーであるドルチェタシ氏は2008年の抗議活動の後、チベット人の抗議者に秘密裏に支援を行った疑い、そして亡命チベット人コミュニティに寄付を行った疑いで拘束されました。彼は不正融資の容疑で起訴されたとしています。チベット人権民主センターによりますと、判決後、中国当局は5億3000万円を含むドルチェタ氏の財産を押収し、有名な薬ホテルと4月に所有してた別のホテルを占拠したといいます。今週の日曜日、スイスチベット機械連盟のメンバーらがスイスのアナゴルディ博物館で開催された Escape from Tibet チベットからの逃走と題された展示会を訪れました。この展示会では著名なスイス人写真家マヌエル・バーワー氏とスイス在住のスリランカ人写真家サシ・スブラマニアム氏が撮影したチベット人の写真が展示されています。またこの写真展では亡命後のチベット人の抵抗力と回復力が表現されています。ジュネーブのチベット代表事務所はチベット支援者であるスイスのアマアスリットマルギツ氏が8月1日に78歳で亡くなられたということを悼みました。スイスのアマアスリットマルギツさんはセラジェ総員の学校への支援などチベットのために生涯を捧げてこられました。今週の月曜日に催された葬儀にはジャネーブのチベット代表事務所のスタッフであるソナム・タルチン氏、スイスチベット友好協会のトーマス・ブチリ会長、ロザンヌ出身の
チベット支援者、そしてジャネーブのチベット人コミュニティのメンバーらが参列しました。台湾チベット代表事務所のババ・ケルサン・ギャルセン代表は今週火曜日、台湾の陳水扁前総統の自宅で面会しました。ケルサン・ギャルセン代表は米国政府が成立させたチベット政策支援法について説明しました。まだ最近の出席大臣選挙、チベット亡命政権という言葉の意味、ダライ・ラマ法王の4つ目の公約である古代インドの知恵の復活について、まだ最近の出席大臣選挙、チベット亡命政権という言葉の意味、ダライ・ラマ法王の4つ目の公約である古代インドの知恵を復活、台湾のチベットオフィスの取り組み、特に関ジョン印刷所が中国で出版しているチベット、そしてチベット関連の著書について前総統に説明しました。さらに会合では台湾の国会議員である江宏湾氏が進行役を務め、チベット人学生が直面している IC パスポートの期間にまたがる問題を解決するための支援を約束しました。まだ前総統は国会議員に対してこの問題についての支援と援助を要請しました。チベットの学校は高校1年生の認定試験で過去最多の記録を破る 100% の成績を収めました。中央中等教育委員会は先週火曜日に高校1年生の試験結果を発表しました。インド国内の27校のチベット人学校から1226名の生徒が高校1年生に在籍しています。今年の平均成績は 62.87% で、昨年の結果と比べて 0.49% の微増となりました。また10校の29名の生徒が 90% 以上、10名が 95% 以上の得点を獲得しています。今年はマスーリのチベット子ども村の4名、そしてバイラクプのサンポタチベット学校の2名が大臣優秀賞の受給者になりました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。次回また会いましょう。良い週末をお過ごしください。